はい、前いろんなその他を開封していく、そういう動画撮ってて、カードも開封したんですけど、その時に C しかなかったんですよね、これランク C、こっからしか。で、しかもこれなんやこれ、こうパッて開いたら、全員レベル1やし、これどうやってレベル上げるんやみたいな、ようわからん、何これみたいな。昔で言う、ポテチについてたカードに、ステータスあることの意味なんて飾りだった、みたいな、ああいう状態だったんですけど、もしかしてこれどうやって上げるんやってた時に、上げ方をね、説明、いつもの深地さんがしてくれてたんですよね。あ、ほな、上げれるんやって知ったと同時ぐらいに、そのコメントを書いてくれたのを見たのはその後だったけど、同時ぐらいに、ワリオカードっていうゲームがオープンしまして、ここにね。このオープン条件は、何やったっけ？その他をすべてコンプリートした時にワリオカードと、ガチャペロンが出たんかな？で、ガチャペロンで出るのが、ガチャ、カード出すですよね。そこからが、A と B が出るというね、ランクが。っていう感じなんで、本当はもう C ばっかやんって言ってた時に気づかなあかんかったんやけど、何がコンプリートやねんと。今こそコンプリートの動画として開封していきたいと思います。じゃあこれ後ろから行った方がいいんかな？ B から行く？じゃあ E から、どうしようかな？じゃあ A から行きますわ。強かったな、こいつ。こいつもレベル20になっちゃいましたね。ちなみにそのカード、ワリオカードの、ミッション3個くらいあるの、それをクリアする時点で、すぐに、レベルは20になるんですけど、強ければいいってもんじゃなくて、このコストっていうのがかかるんですよね、1回出すのに。そのコストのちっちゃくてしか倒せない敵とのバランスみたいな。何言ってるかわかる？俺カードのゲームすごい下手やでさ、わからないんですよ。あ、そっか、回転させなあかんねん、これ。あ、ボイスまでついてる。こうやって一個ずつ上げてこう。よっしゃ。回転しよう。ワリオの家は留守の時でも鍵をかけないので仲間たちが勝手に出入りしている。どんな情報やねん。こうやってやってたね、そういえば。ちなみに今のって、この C の時はなかったよね。声は。回転はあったけど。回転つうか後ろやろ。なるほど。しかも後ろに書いてあることは違うから今から全部開けていきます。いきます。俺だよ、ワリオだ。超いいね。コンプリートの下甲斐があるね。目の色が普段と違うのですが、充血です。大会の準備で寝不足なようです。なのです。いいね。これ一回戻らなあかんのは良くないね。いきます。だんだんね、そのカードゲームをクリアしていくことで、もうメイドインワリオなの？このゲームってなってくるし、キャラクターに愛着が湧いてくるよな。だから、最初、俺、ナインボルトしか知らなかったんですけど、マスターマンティスとかの特性とかももう知っちゃってるからね。修行を理由に自分の行きたい場所に行くことも、なんじゃあかんやん。わかるわかる。だから、出張を理由にあそこのラーメンみたいなことで、この前はおしゃれなカフェに行ってみて。カフェ似合わんけどね。あ、間違えた。声聞いてないね。声聞きましょう。やべ。この動画も結構長くなった。あ、ごめん。俺の声と被るなよ。ありがたい。お？ありがたい。いや、何回か押すとちゃう。しまった、何回か押すとちゃう。まあいいや。まあいいや、じゃねえって。押す！俺、クリケット！それ、悟空の言い方やろ。また被っちゃった、ごめん。まだ話終わってないのに被せてんた。いえ。押す！俺、3種類ありますね。3回押していきましょうか。俺そんなめんどくさい動画撮る人？行くか俺そんなめんどくさい動画。裏見てね。じゃあちょっとこれ3人聞いてみましょう。2人一緒やったらさ、いいんですけど。おーい！無理無理！頑張れよ！ありがとうな！まさかデラックスと違いました。3回ずつ聞いていきましょう。デラックスなワリオ様だ。間違えた、ごめん。師匠、いえ、ボス。どの部分やねん、いえって。どうしたら強くなれるかな。師匠の言うことをよく聞くので、たとえおしゃれなカフェでも修行と信じついていくの。さっきのと繋がってるやん。あ、だからさっきのさ、あれの遊園地行ってたのそのためなんや。なるほどね。みんながいつも教えてくれるのはこういうところの情報までちゃんと見てるからなんやな。
趣味はお裁縫、タクシーの中のスピッツ人形はトリブルが夜鍋して作ったもの。夜鍋って久しぶりに聞いた。スピッツの関係何やったっけ、忘れて、あんまり詳しくなったって言ったのに。いつも関西弁か。頭のゴーグルはゴーグルではない。なんでやねん、ゴーグルはっつってんのに。水中メガネだ。お風呂に入るときにつけて潜るのだ。懐かしい、昔してたな。お風呂のあの水中メガネはすごく楽しかった。お風呂って一回転とかも楽しかった。俺の声とかぶんなよな。俺の声とかぶってごめん。若い頃はバラの花の似合うイケメンだったと言っているが、真相は謎。整形しちゃってるからね。興味深いです。ペニーです。なんで4回聞いたの今。もう1回聞く。ペニーの作るメカはよく暴走してダイヤモンドシティの縦横無尽に暴れちゃう。暴れ回るメイドインワリオ。5ワットが好きです。回転あーありがとう。ありがとう。詐欺？ありがとう。ナイボルト。ランダララン。もう結構種類、3回じゃないな。いっぱい種類あるな。あ、間違えた。ごめん。なんか操作間違えてごめんね。っていうか、長い、やること。旦那さんは消防士。知らんかった。すげえ、旦那さんいるんやん。毎日火を消すのが2人の愛の炎は消せない。なんじゃそれ。見たくなかったわ、そんなところ。なんやそれ、今の。ラブテスターで測れよ。スケボーが趣味。なんでゲームやろ。シャギーを乗せて走るのが好きだけど、シャギーは大抵振り落とされる。この人 DJ でもあるんよね。不思議じゃないけど、全然不思議じゃない、ありがとう。ラインボルト。臭いやろね、口が。お肉よりも野菜の方が好き。臭くないか。最近庭で人参とトマトを育て始めた。全然知らん情報やわ。お、声ない。なんで。今日のラップ、キャップをかぶってお前とラップ、タイムアップまでノンストップよ。なんで俺がラップしなかんの。頭のリボンはリュックぐらい物が入る。本当？おやつは武器をしまっているのだ。武器まで。ワンの助は時計、この声もないわな、それ。ワンっていうだけ。ワンの助は時計の近くにあるベンチがお気に入り。めったに人は座らせないのだ。でも、ルールだけは座らせなったのだ。そういうパターンね。筋肉マンのテリーが、テリーやったっけ。テリーが、あの、紐切れたら弱くなるのと一緒ね。全然ちゃうわ。頑張って。ほんとね。将来の夢は冒険家。トレジャーハントのワリオにちょっぴり憧れているのだ。トレジャーハントなんや、ワリオって。ワリオって、それちょっと充電させてもらいますね。ちょっと待てよ。ここだけやってからにしよう。あ、声がないこいつは。なんでやろう。声あったもんね、この人。普通にクラブ上で一晩踊るとジョー店長が朝ごはんを作ってくれるよ。このクラブなんやね。あの服屋さんもやってるんかな。気持ち悪い。あの気持ち悪いってこと言った感じ。たまに色が変わる赤色の地味見たらラッキーという噂がある。その佐川急便みたいに言うな。にゃーん、ないね。町には仲間がたくさんいるので寂しくないのだ。最近はボーイフレンドもできた。そうやったの。嘘なの。どれボーイフレンド。ちょっと充電させてください。ちょっと充電を差し込みまして、続きをやっていきたいと思います。よいしょ。はい、他いない。かわいい。特に忍術は刀や手裏剣を使った技、くせ者は決して逃がさないのだ。
一緒やろ、これ。これちょっと一緒じゃない？得意な忍術は変身の術、人間だけではなくお花にも変身できちゃうのだ。へえ、そうなんや。ちょっと声一緒か確認してきていい？あかんのよね。はい、じゃあアシュリー。どうしたの？アシュリーよ。何か用？練習用の魔法の杖はアシュリー・ミスティック・タクトという小さという名前がある。へえ、練習用？練習用って何？こいつじゃなくて練習用って書いてあった今。たまに関西弁のやつがいるんですよね。とってもこだわり、夜中にトイレに行き、鏡に映った自分の姿によくビビっている。とってもこ、あ、怖がりか。こだわりがあるんかと思った。怖がりで自分でびっくりするって可愛いな。怖ないけどって可愛いけどね、そもそも顔も。そもそもが。元気な動物を見ると幸せ、見かけるとすぐに写真を撮り、SNS にアップする。絶対会話は合いません、僕と。可愛い動物を見ると幸せ、見かけるとすぐに写真撮り、彼にメールをする。そっか、こっちが彼氏持ちやったのか、そっかそっか。俺シャギー、よかったな。ファイブアットのパンケーキが好き、美味しいと褒められたら おやつがずっとパンケーキになった。美味しいと褒めたらずっとパンケーキになった。それはファイブアートが可愛いやん。最近今まで貯めたお金で土地を買った。地球侵略がちょっと進んだ。なんか北海道の土地が買われてるみたいな話をされてます。料理が得意、材料を口に入れるとお尻から回転したものが出てくるのだ。あ、完成したものが出てくるのだ。料理が得意、材料を口に入れるとお尻から完成した、あのミニゲームのことかと思った。ちゃうんかな。ハッスルの通うマッスルジムにはよくハッスル有名なレスラーも通ってるらしい。奥さんと子供がいる。急に面白いな最初。休みの日は魔界遊園地や魔界モールに出かけている。めっちゃいい人やし、この子。そっか、普通にスラッと喋る人だったもんね、そういえば。最初はボディが違う色だった。外で暮らすうちに日焼けをしてしまい、今の色になった。そうやったやん。で、戻ってきたよね。こいつだけ全然任天堂ちゃないんやったら訴えられる系やよね、こいつって。大切な 3DS といつでもどこでも一緒、水場に持っていくとつい洗ってしまう。アライグマなんやね。つい洗っても任天堂は直してくれるってことですかね。昔はお寿司屋で働いていた。信じられないくらい大きなお寿司を素早く作る。どんな情報でしょうか。いらない情報が来ました。大きな巻物は難しい術や美味しいカレーの作り方などが書いてある。大きな巻物や難しい術や美味しい、あ、そうか、カレー食べてお腹遅刻してんてか、あれ？お腹？え？お腹壊したとは言ってないか、トイレか。人々はまだ知らない。いつかダニーが偉大なミュージシャンとして名を馳せること。バイトしてる状態なのね、今大学生、男子大学生ですよね、この真面目な。真面目な男子大学生でした。あいつの無茶な豚さんのネタにもちゃんと対応しました。オービロンの豚さんたちはたまに森に行って土の中にある美味しいキノコを探し当ててくる。へえ、そうなんや。そんな豚って本当にいたっけ。それってなんだっけ、他の動物だっけ、犬だっけ。ラックス村は神の名産地、高品質なトイレットペーパーがたくさん作られる。そういうことね。だからそこのあのカラカラカランと回すやつがそうやったってことね。なるほどです。まだまだいますよ。 A ランクのベン。ベンの先輩にはケント・ジョンというリポーターがいる。よく3人でご飯行くらしい。いつの情報、これね、テレビチャンピオンで出たら答えられる人いるんかな。テレビチャンピオン自体ない。 EAT たちはゲームが大好き。ゲームをしているといつの間にか後ろでじーっと見ている。怖いわ。だから怖いんや。そっか。
誰がこの設定考えたのかわいいな。ピクミンのデザイナーみたいなかわいさあるな。ピクミンのデザイナー、ちゃピクミンのデザイナーが考えたんかな。ごくたまに UFO で地球に降りて観光する人気のお土産は地球のお花。ノーコメントでいきます。見た目は可愛いが性格はドライ。めったなことがないとその表情は動かないのである。わかりました。耳を閉じてたもんね。だっていびきでさ、あのワリオの誰が自分をやっつけてくれたら昔の姿に戻れるのにとずっと思っている。ちょっとアンダーテイルね。アンダーテイルじゃないか。あの人が乗っ取られてたんだね。果物が鳴る。果物を積んでジャムにするとトーストにぴったり。そうやったんや。だからあのトーストのゲームにつながってるんや。ただ怖いよねこの子は。よっしゃ、 A は全部終わりました。 B 行きます。 B もボイスあるの？あるね。そうだね、そうだね。一緒けボイス、ちょっと覚えてない。職業はトレジャーハンター。知らんかったんやけど俺。そうなんや。100キロ先のお宝の匂いを見事に嗅ぎつける。へーって一番あかんやつやね。一番あかんリアクション取りました。どうも、どうも。ちょっと違うね。ワリオデラックスじゃーみたいな。金ピカの服は結構いい値段。そのお金って一体どこから出てるだろうね。誰に問いかけてんねん。よし、憲法の一種、ウィー剣を使う。最近は新たにスイッチ剣にも興味がある。なるほど。なんだと？はい。すごい、なんか、ダイヤモンドシティの中華料理屋によく通っている。つけがたまりすぎて、そろそろまずい。せいじゃあグミグミ飽きまへんな。嬉しいことがあると耳がぴょこぴょこ動いてしまう。明日が休みの時激しく動く。あかんで、タクシーどうでっか。見かけによらず熱々ブラックコーヒーが好き。でも猫舌なので冷めてから飲む。猫舌って本当にないっていうね。本当はないっていうけどね。猫ですからね。ボーイフレンドってもしかして猫の変わり者だけど。猫って言ったのさっきボーイフレンドできたらしいって。とてもで腕がいい。変わり者だけどとても腕がいい。仲間たちの道具や便利なメーカーを発明してくれる。あられちゃんののり巻きみたいなもんでしょうか。これがあられちゃんでしょうか。だからあら、あられちゃんののり巻きからパクってるのこれ。だから設定もそういう感じだよね。やっぱりそのちゃうわ。ハートの髪飾りをハイテクなメーカー。あれ俺ボイス聞いてないな。ちょっと待てよ。どっから聞いてない。ここやな。あ、いいか、もちろんだ。いいか、私に不可能はちょっとしかない。いいね。ちゃんちょっとだけあることを伝えるというね。ハートの髪の飾りをハイテクなメーカー。髪につけ、髪の毛をきれいに保ってくれる上にミサイルも撃てる。上にが全然違う能力やん。消防士になればよかった。料理が好き、味を褒められると嬉しくなって嫌と言われるまで同じものを作る。だからパンケーキいっぱい作ったんですね。特技は DJ。 さっきからね、インドアかと思ったらナインボールだよね。小学生ながらクラブに出入りして音楽、ゲーム音楽で盛り上げて稼いでるかと思った。スケボーも好きっつった。頭の円盤は CD である。毎日付け替えており、火曜日は大体アニメソング。月から水木金土日が好き。知りたいですけどね。頭のやつってどんなの見てみよう。ちょっと待って。本当は CD や。そんなとこまで見てなかった。なんで131って年かな。
今日のラップ、子供は風の子、元気の子、元気のことは俺のことよ。なんで俺がラップしなかねんで、これそうね、好きな食べ物は肉の丸焼きと木の実のクッキー、食べたらすぐに眠くなってしまう、かわいい子です。ワンノスケ、ワンノスケのいるクリスタルパークはとても広くて珍しい動物がたくさん住んでいる。へえ、クリスタルパークとダイヤモンドパークって違うんやん。ダイヤモンドとクリスタルってちょっと違うんかな、そこら辺はよく分かってないです。小さくて可愛い動物が好き。犬や猫もいいけど、ふわふわの毛虫が一番最高。え？急に毛虫？それはインスタにあげるの？それは違う人か。あ、違うか。ブティック上でお買い物をしてポイントを貯めると特製ハンガーがもらえるらしい。なんじゃそれ、ブティックもあるやな。やっぱり2つ経営してるやな。普段は無口だが、メールやネットではたくさん喋る。コメント返しはものすごく早い。普段はおいしか言ってないよね。イエーイ、ふっふっしか言ってないですよね。ふかふかしたものが何よりも好き。クッションや毛布を見つけると我を忘れて飛び込む。そのまま猫ですよね。幼稚園では男の子に混じって遊んでいる。かきっこをしてもダントツで早い。いるね、そういう子。デブの子。幼稚園では動物たちとよく遊んでる。懐いた動物は家までついてくる。これやっぱ穴の方が可愛いんですよね。なんか左右対称的ないつも話になってるけどね。ありがたい。食べ物の話してたんかい。食べ物にこだわりがあり、好きなものは最後に食べる。意外と大食い。そうなんや。好きなもの最後ってかぼちゃかな。かぼちゃはなんで出てきたよ、そこで。人間界のお菓子が好き。大きなペロペロキャンディーをバリバリ噛み砕く。俺も飴噛み砕いちゃうかなんてな。将来の夢は動物たちのお医者さん。犬や猫で、犬でも猫でも何でも治したい。あれ ?SNS から急にキャラ変えてきてない。キャラ変えてきたなって CM あったな。将来の夢は動物たちの研究者。そうなってくるやん。犬や猫のことを何でも調べたい。だから猫の写真撮ってたやん。俺このカード使ってない。 B ってあんまりあれやから。小さいけれど手先が器用。ケーキ作りやバイクいじり、ハッキングも得意。急にハッキング。いいですか？はい、いいですか？体はすべすべでふんわりしており、触り心地はいいが、撫でようとするとテレポートで逃げる。誰が撫でようとした話やねん。頭のマイクでカラオケができる。そんなんや。CD ついてる人もいるけどね。頼めば一曲歌ってくれるけど、とんでもなく音痴。ミスターハスリーは奥様ファンがとても多い。そのたくましい腕で、腕がたまらないのだとか。でも5ワットはそこを見てたわけではなかったから、5ワットみたいな奥さんがいいですよね。魔界での仕事はサラリーマン。朝9時から5時までエンジニアとして働いている。誰やったっけ今の。こいつか。兄弟もいるもんね。あ、家族もいるもんね。右のポケットにはすごい石鹸が、左のポケットには拾ったどぐりが詰まっている。どういう風に発想したらそんな面白いことを言えるの。宝物は 3DS。 誕生日にパパアライグマとママアライグマから買ってもらった。なんでそこはアライグマなの。ママがアライグマじゃないことあるの。アライグマ同士だからアライグマ。食べることが好きで、最近はイチゴのパフェにハマっている。食べている人を見るのも好き。だからことぶきさんとアシュリがタイプ合うってことかな。
得意な忍術は水筒の術。水筒の術は懐かしいの。どこでも水が出せるので、お洗濯に便利。水出す話なんけ、水筒の術って。水があるとこで息ができるってやつじゃなくて。ダニーはこのバイトでお金を貯めてギターを買ってかっこいいメロディーを奏でたいのである。後にミュージシャンになるっていう、なんか唯一未来のことが語られているキャラでしたけど。ファームの持ち主は気のいいご夫婦、豚さんたちを愛情たっぷりで育てているのだ。豚ペンと似てる、あの見間違えます、今でも。ポーの最近の悩みはトイレをするときお尻が冷えること、ぬくもりが欲しい。あ、ぬくもり欲しいな。ちなみに、あの、ウォシュレットが苦手な人がいることを最近知りました。あれで洗わないといけない人がいるのも、よくわからなかったけど、それ以上によくわからないかったですが、言われたらそうかなと思いました。誰かのあれがかかってるから。ベンはとても真面目に、毎日公演で発声練習、いいかを100回歌うのか、言うのだ。イエティたちはとっても大家族。東大出身って見えたわ。見えてないわ。出身には見えてないけど、何人いるかはイエティたち自身も分かっていないほど。へえ、そうなんや。それ普通の動物やん。ギャングたちは人しきり暴れるとみんなで仲良く星に帰ってぐっすり眠る。ギャングって暴れて、そうなんや。宇宙サギとの関係はないですよ。主食は宇宙人参。収入のほとんどそれに費やしている。収入あるやん。何を食べても満たされない。彼がこうなったのは黒い何かに取り憑かれたから。結構食べる人多いよね、今のボスにしても。主食はとか言ってたし、宇宙の人間。魔法の薬の材料になるアシュリーはこれを焼いた時の匂いが好きだし。ああ、なるほど、だから持ってたんやね、あの時。ってことで、すっげえたくさん読んだ。なんやこれ、この動画でも30分いっちゃってるやん。何個読んだ俺。80個ぐらい読んだ。よし、じゃあこれで全てのオープンが終わりましたので、もう本当にやることはスーパーピョロだけですわ。ありがとうございました。ありがとうございましたじゃねって。もうまあ一応ここを見ておきましょう。全部開けまして、スーパーピョロだけが残ってます。こんなに極めたゲームも最近珍しいっす。皆さんのおかげです。ありがとうございました。